こんばんは、まさ46494です。今回はパズドラのランキングダンジョン和田篤美杯が来てたんで行ってみたいと思います。完全に初見です。まあ、とりあえず、あ、待って、間違えた。覚醒パンドラで行きたいと思います。このパーティーで行きたいと思います。まあ、とりあえずクリアしてみようということで行ってみます。マジでか。1列あればいけんのかな、まあ、とりあえずいけてるけど、あ、なんだ、いった4回。うお、全然なんだ、ちょっと待って。ちょっと待った。1列じゃ無理だった。そして、飛球種あるし。あ、ちょっと残っちゃう。え？あ、アヌビス。アヌビス、グッジョブだ。あ、でも、これアヌビス使うべきなんだね。アヌビスいいね。あそこで。アヌビスだ。あそこの火のところは。よし、アヌビス復帰。6回。生まれた。足りねえ。猫。あって、睨みつけられた。そして完全に変換やつがなくなった。おう、いやだから変換もうなくなっちゃった。まあ、ちょっと列になってなかった今。ああ、あマジでか。ダメだ、マジか。ふんどり、
もうここで悩むやつ。すんげえ落ち込んでた。そしてこれ0秒オーバーするんでね。あーちょっと過ぎちゃった。しかもゾロ目った。ということで、ちゃんとクリアできてないんだけど、まあ次回からちょっと、なんとなーく読めたんで、やっていこうかなと思います。でも覚醒パンドルで、まあ、変換気をつけていってダメージを計算すればいけんじゃねっていう感じかな。まあちょっとこれ不甲斐なさすぎるので、またちゃんとやります。取っていきます。ということで、まあ初見でした。はい、ということで、よろしかったらチャンネル登録とグッドボタンをお願いします。じゃあね。